ありがとう <laughs> 誕生日って最高っすよね実は俺いろんな人に誕生日プレゼントを渡してるんだもちろんそれは友達の大切な誕生日を祝うためじゃなく 自分の誕生日にお返しをもらうためみんなお坊ちゃんだから俺があげたものの何倍も高価なプレゼントをくれるんすよね去年は両手で抱えるぐらいのお返しをもらったし今年も楽しみだな家族か母親は俺を産んですぐお空の星になっちまったし父親は出稼ぎに行ったまま帰ってこなくて今どうしてるかもわかんないし。 思い出って言うとやっぱりばあちゃんと過ごしたことっすかねオレンジってその日食うのにも困るような状態だったから豪華な誕生日ケーキとか買えなくて代わりにばあちゃんが作ってくれるドーナツを毎年楽しみにしてたんすよ外はサクサク中はふわふわ素朴な味でいくらでも食えちゃう俺がバイトで稼いでちょっといい食材を買えるようになってからは溶かしたチョコをかけたり アーモンドを乗せたり少しリッチなやつを作ってくれるようになったっせケーキを買えるようになった今も誕生日にはあのドーナツが食べたくなるんだよな <laughs> でしょでしょ優しいけどしたたかで自慢のばあちゃんっせ 1一番はさっきも話題に出したドーナツまあ基本的には腐ってさえなければ骨付き肉の骨だって喜んで食べるっすよあれもしかして冗談だと思ってる俺たちハイエナは顎が強いから肉だけじゃなく太い骨も噛み砕けるんす信じられないなら今度骨付き肉をがってよ目の前で骨まで全部平らげてやるからさ お金えあ,あ、他のものって言うとイボイノシシの貯金箱かな小さい頃に金持ちの家の外に捨てられてるのを見つけて拾ったんすや売れるかなと思って古道具屋に持っていったら値段がつかなくて結局自分のものにしたんせ開いた口にコインを乗せると飲み込んで 嬉しそうな声をあげたり陽気に歌う機能がついてんのお金が貯まるのを一緒に喜んでくれてるみたいでだんだん愛着わいてきちゃってさんでも同じシリーズにミーアキャットもいるんだっていつかそっちも手に入れて並べたいね。 えレオナさんのことっすかそうっすね使用人がいる暮らしをしてただけあって人を使うことに慣れてるって感じっすね人使いは荒いけど俺にもちゃんとメリットがあるからまあ働きがいはあるっす <noise> 一つ目は金銭面レオナさんはよく自分がいらなくなったものをくれるんだけど正直超助かってる 俺が使えるものはもらって他のは必要としそうなやつにうるえ譲ったりしてるっす二つ目は勉強面労働する代わりに授業で分からなかったところを教えてもらうんす俺ナイトレイブンカレッジに入学する前は生活に必要な知識しか持ってなかったからいわゆるお勉強ってやつはやり方も分かんなくて最初の頃の成績はひどいもんでしたでも レオナさんに参考書とか過去もアドバイスをもらえたおかげで今や俺の成績は中の下すごいっしょ下の下から平均近くまで来るのって大変だったんすよやっぱ力のある人につくのって大実生何が自分の役に立つかきちんと見極めないとねあー実家に顔出すほかはバイト三昧っすね 3色ついた住み込みのやつをやることが多いっす夏はリゾート地にあるレストランのスタッフ冬は雪山でスキーのインストラクターとかスタッフもお客さんもいろんな人がいるんで新たな出会いがあるのは面白いっすやおかげで軽い挨拶と値段交渉くらいなら10カ国以上の言語でできるようになったし有名な魔法師に偶然会う機会なんかもあって人脈作りにもなかなか役立ってるっす